そうだ、 AKB のさ、ね、これドキュメント解禁になったんだね。今ちょっと見てたんだ、さっき。そうそうそう、そう、選抜発表のこれさ、めっちゃメイクとかさしたりとかしたけどさ、全然さ映ってないからさ、映ってった？ほんと？まだね、3分しか見てないんだけど。そう、多分映ってない。なんかだってカメラが近くにあった気が1ミリもしなかったもん。あ、人の抜けでちょっと映ってるわ。人の抜けでちょっと映ってる。呼ばれてる人と人の何抜けって映ってるわ。そう、何も知らされなくてさ、急にさ連れて行かれてさ、びっくりしちゃったよね。じゃ、この日夜遅かった。サプライズだったよ。そう、ここでレコード会社キングさんじゃなくなったっていうお知らせを聞き、今回16人選抜で、正直もう23だったから、まあちょっとね、この今回のこのシングル選抜に都市的にもやっぱりかけてたんですけど、まあそうですね、やっぱ若い子がたくさん選ばれたっていう感じですね。やっぱ AKB も年齢が結構上がっちゃって、若い子新しく若い子を押し出そうっていうのはすごくわかるので、まあ若かったらよかったな自分がとはまあ思いましたけど、仕方ない、積み重ねて今があってって感じですね。もうちょっと早く何か抜けてるものがあればよかったのになっていうふうにはまあ思いましたけども、自分の頑張り、なんだろう、何かが足りなかったんですね、きっと。鼻がムズムズする。今日花粉症の薬飲み忘れたんだよね。だからめっちゃムズムズするのに、ムズムズが止まんなかった。そう、むずむずなの、鼻が。あー、ほんとにさ、花粉の薬飲ませたからさ、あと今日はもう絶対に早く寝るの、もう絶対。頭痛いの？いや、治ってないけど、でも昨日も頭痛くてアイマスクしてもう爆睡して、なんか昨日それこそ帰ってくるの遅かったんですよね、波動だったから。もう帰ってきてすぐお風呂溜めて、溜まって入って、そういろいろして寝て、でも朝早かったから今日起きて、でも多分それもあるんかな、めっちゃ頭痛が結局良くなってなくて、起きた段階でやばいってなって、でもまあ結局帰ってきて
ちょっといろいろやってたら行く時間だとかってなって、二度寝せずにソロガール終わってもうこの時間だからもう結構遅い。でも明日の仕事がね遅いんですよ、救いなことに。まずそれだけ救い、明日が遅いんですよ、仕事がね。そう、始まるのが。だからショールームも明日は行く前にちょっとやって、でって感じにしようかなって思ってて、だから明日はね寝れるの嬉しい。イエイ、寝るよ、いっぱい寝るよ。エイトの新曲ね、でもいい曲だったよ、いい曲だよ。もう知ってるんだけど、自分たちはそれくもしたから、エイトの曲知ってるんだ、どんな曲か。でも選抜さんの新曲は知らない。選抜さんの新曲は20日のカウントダウン TV が来ない限り分かんないや。なんかそのさ、さよならモーリーさんでも言ってたけど、非選抜の人たちはほんとテレビでさ、ファンの人と同時に知るからね。なんかちょっとぐらいさ教えてくれてもいいのにね。なんか新曲はこれですみたいな、このやつをカウントダウン TV さんで披露します、みんなで拡散してねとかだったらわかるけど、マジでわかんないからさ。そう、そう、でも新曲披露したら覚えないといけないから、うちらもそのテレビで見た後覚える。そうね、ちょっとやってくれてもいいじゃんって思うけどね。なんか同じグループだし同じメンバーなのにさ、ちょっと悲しいよね。そう、この間波動やってきたけどマジで疲れたからメンバー尊敬した、だって。本当に？嬉しい、やってきてくれたんだ、本当にやってくれたんだ、嬉しいな。そう、だからさ、なんかさ一緒に宣伝してくださいってさ言ってくださるんだったらさ、ちょっとさその数日前ぐらいに教えてくれてもいいよね、曲の感じさ。そしたらさ、うちらもさなんかもっとさノリノリでツイートするんだけどさ、まあ別にいいんだけどね、全然。だってもう今までもずっとそうだったし、別に昨日今日どうこうっていう話じゃないからさ、全然いいんだけどさ、知りたいよねとは思うよね。だってこれに関してはマジファンの人と一緒だからさ。そう、まあ別にいいんだけどさ、ちょっと知りたいよね。今日めっちゃ歩いたせいで足の裏めっちゃ痛い。しかもさ今日めっちゃ歩いたのにさ、なんかさちょっとさ足の裏が痛くなっちゃうような靴でさ、中敷き入れてたんだけどさ、今日に限ってさ女らくって思ってなかったからさ、中敷きいいやとかって思ってさ、朝行ったらめっちゃ歩いたからさ、マジ足の裏痛い。中敷きも後で入れたけど、仕事もう一回行く時に。なんかね、結局痛かった普通に。普通にあんよが痛すぎた今日。お風呂に入ったら足の裏もみもみしないとやばいかも。そう、全然枝毛探すのに必死すぎて全然みんなの顔で見れなかった。ユニバになってもそこは変わらない。まあだって運営が変わってるわけじゃないからね。
ゆうちゃん選抜が全てじゃない、まあ、選抜が全てじゃないのは分かってるんやけど、でも AKB になった以上はさ、やっぱりさみんな選抜に入りたいとかさ、やっぱテレビに出たいとかさ、そう思うじゃん。だからまあそれが全てじゃないっていうのは分かってるけど、でもせっかくアイドルになったんだから、そういう晴れやかなところに行きたいというか、やっぱトップ目指したいじゃない。そんな低下層なとこでやっぱいるよりかさ、やっぱ上に行きたいじゃんみんな。せっかくアイドルになってさ、こんだけさみんなさ頑張って頑張ってアイドルやってるからさ、ね、そう、卓に行程員の名前が書かれた選抜衣装見てみたいね。そう、それが本当に見てみたいし、なんかしのぶさんがなんか衣装を考えてくださるっていうのが夢だから、すごくそれは本当に叶えたいものではあるけど、でも正直別にネガティブとか弱音とかではないけど、やっぱり現実的、やっぱりね、やっぱりどうしてもどこかでやっぱ現実は見ないといけないなっていうのはやっぱすごく思うんですけど、別にネガティブとか諦めとかではないけど、でもやっぱり年的には結構もう厳しい年では本当にあるのは事実です。やっぱりこうやって今回のシングルも若い子17期ちゃんたくさん入れてきたりとか、やっぱ AKB の選抜のなんだろう、年齢がだいぶ上がってきちゃった分、やっぱりちょっと若くフラッシュにしたいって思う上の気持ちもすごくわかるし、今度また18期ちゃん入ってきたら選抜に18期ちゃん絶対入ってくるから、だったらまた枠がね一つ少なくなるわけですよ。だから別に諦めてはないけど、諦めてはないけど、でも難しいなって思うところもちょっとあるよねっていうところがすごく難しいところだなっていうのはすごく思ってて、やっぱり自分がアイドルになってこうやって応援してくださってる以上は、やっぱりファンの人もさ選抜になってさ歌番組とか出ててさ、自分の推しは選抜だとかさ、そうこうなんだろうな、胸を張ってね、なんか応援しててよかったなって思ってもらえるようにって思ってやってる、言ってるんだけど、まあ難しいよね。そう、まあでも一応私は AKB でアイドルやってる以上は選抜を目指したいですっていうふうには選抜を目指したいっていう気持ちはずっと持ってでアイドルやっていこうっていうのは思ってるので、そう、そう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 、頑張りたいなっていうふうに思いますね。イエス。でもまあね、そう思って入れなくて卒業した人たちもたくさんいますから、だからこその選抜だという、選抜っていう言葉だと思っていますので、まあ努力できる限りは努力して頑張っていきたいなって思うし、それでもし卒業するまでに1回でも選抜に入れたら、あ、自分の頑張りが実を結ばれてよかったなって思うし、まあね、ダメだった時はまあ自分の努力が足りなかったなっていう風になるし、まあでも後悔はねしたくないのでね、アイドルでいる限りは一生懸命頑張りたいっていう風に思っておりますので、まあ応援していただけるファンの人がいないとね、頑張れるものも頑張れませんので、応援していただけたらすごく嬉しいなっていう風に思っておりますというわけで、じゃあちょっとそろそろ終了にしようかな、15分経ったんで私ちょっとご飯食べたいと思います。
はい、というわけで今日のねロガール配信見てくださった皆さん本当にありがとうございました。すごい楽しかった。なんか懐かしいスタジオでメンバーとワイワイなんか自由な感じですごくとっても楽しかったかな、楽しかったなっていうふうに思っております。あとねプラチナフラッシュさんもねまだ発売されてるのでよかったら皆さんゲットしてください。あとね2回目のねオンラインお話し会と個別お話し会受付始まってるんで明日の12時までです。よかったらぜひまた追加していただけたら嬉しいなって思いますし、気になってる人はぜひ遊びに来てくれたら嬉しいなって思いますし、あと自分の生誕のイベントを18日にやるんですけどまだねちょっとね席余ってるらしいからよかったらぜひお友達でも誘って遊びに来ていただけたらすごく嬉しいなっていう風に思っておりますのでぜひぜひ皆さんよろしくお願いします。ペコではランキング読みたいと思います。13位リュッケさん、12位近いしーさん、11位食べ過ぎ飲み過ぎさん、10位シュガーさん、9位ジェイカネコさん、8位岡山さん、7位秋彦さん、6位幻さん、5位 LLE エレロさん、4位 RTX3080 さん、3位シンドさん、2位サーマサさん、そして今日の第1位はメトロポリスさんです。はい、というわけで今日はみんなちょっとみんな短かったんですけど見てくださった皆さん本当にありがとうございました。あ、お誕生日おめでとうだってありがとうございます。はい、というわけで今日もねロガールでねお花いただいてなんか花言葉ママが調べてくれたらすごくなんかなんだっけ誇りとかなんか情熱とかなんかそういうすごいいい花言葉でなんかプレゼントにとてもいい花バラのオレンジ色のバラだったらしくてそんな素敵なものを置いていただけてすごく嬉しい。玄関に飾ろうと思います。私結構玄関とかにお花飾ってるんですけど玄関に飾ろうと思います。すごく素敵なお花もらった嬉しい。というわけで今日も見ていただいて本当にありがとうございました。皆さんじゃあまた明日お昼過ぎの配信でお会いしましょう。バイバーイ。